今回はギターの弾き語りをする際に演奏する曲のキーを自分の音域に合わせる方法を紹介します。説明する内容を結論から言うと、自分の最高音、得意な音域を把握。で、次に曲のキーを自分の得意な音域に合わせて変更。で、3つ目に変更したキーをさらにギターで弾きやすいキーに置き換えるという感じになります。好きな曲を歌おうとした時にキーが高すぎるから下げたいってなった時、これが例えばカポ2で弾く曲を半音下げてカポ1にするとかなら何も問題ないんですけど、カポなしでもともと弾くような曲をキーが高いからちょっとコード表示変えるかっつって変えたら6フレットのバレーコードとか出てきてなんじゃこりゃ弾けねえとか、あるいは女性の方で男性ボーカルの曲低いからキー上げようとしたらなんかカポが7とかカポ8とかすごい高い位置になってめっちゃ窮屈みたいないろいろな問題が発生するかなと思います。そんな時に理屈と適切なやり方を知っていればチューニングを変える必要もなく、なおかつこのコード進行が難しくなりすぎずですね、好きなキーで曲が弾けるようになります。あらかじめに注意なんですけど、この動画の内容は初心者の方にとってはかなり難しい内容になるんじゃないかなと思います。この話理解するのにちょっとね、音楽理論的な知識が前提として必要になるんですね。具体的なキーワードを言うと、まずキーとか、長判別、キーの判別ですね。あとはダイアトニックコードなどです。で、この辺の前提知識はちょっと概要だけ話そうかなと思います。わかりにくかったらすいません。でも身につけばね、間違いなく役立つ情報だと思うので、ぜひ覚えていってください。じゃあ、用語の説明をしていきたいと思います。ほとんどのポップスの曲にはキーっていう概念があって、そのキーで使ってもいい音、使ってもいいコードっていうのはある程度絞られてくるんですね。キーっていうのはめっちゃ簡単に言うと、ある音を基準、スタートとした時の、音のグループというか、使ってもいい音のルールみたいな、そんな感じです。そしてその基準となる、そのキーの中心となる音のことを主音と言います。例えば C メジャー。日本語で言うと波長長ですけど、このキーで使える音っていうのはドレミファソラシの7種類で、あとはループしてドレミファソラシド、ドレミファソラシドってこうループしてオクターブ上とかなってくるわけで、基本的に黒鍵の音って出てこないんですよね。その波長長の場合はですけど、例外で C メジャーの曲でも黒鍵の音が出てくる場合ってのはあるんですけど、今回はちょっと割愛します。一方でメロディーだけでなくコードについても使える音が限られるっていうのが同じで、基本的にそのキーに含まれている7種類の音の組み合わせのコードが用いられます。で、これをダイアトニックコードと言います。そのキーの構成音じゃない音、C メジャーだったら黒鍵の音ですけど、そういうのが含まれているコードをノンダイアトニックコードと言います。で、コードの仕組みがどうなってるのかっていう部分についてもちょっと割愛させていただきます。で、多くのポップスの曲はさっき言ったダイアトニックコードっていうのを把握してれば大体弾けます。C メジャーの場合だと3和音のダイアトニックコードは C、d マイナー、e マイナー、f、g、a マイナー、b マイナーフラット5です。で、この b マイナーフラット5ってやつは、シンプルな曲だったらあんまり出てこないんで、だいたいその最初に言ったその b マイナーフラット5以外の6種類のコードが弾ければ、キーが C メジャーの曲だったら難なく弾けるということになります。で、これがキーが C メジャーの半音上の C シャープメジャーもしくは D フラットメジャー。言い方違うんですけど、指してる音は実質同じですね。の場合だったら、すべての音が半音ずつ上がっていくので、C シャープ、D シャープマイナー、F マイナー、さらに半音上がってキーが D メジャーだったら、その最初に言った C メジャーの全音分、音が2個分上がるので D、E マイナー、F シャープマイナー、G、A、B マイナー、C シャープマイナーフラット5がダイアトニックコードになるという感じです。で、曲のキーを変更する上で重要なその元々の曲のキーが何のキーなのかっていうのを判別する方法についてなんですけど、正直説明がちょっと一番難しい部分なのでざっくりとだけ言います。その曲のコード進行とかメロディーがこの音で終わると気持ちいいっていう音がそのキーの主音であることが多いです。
あるいはすっごい地道にやるならその曲のメロディーに出てくる音を全部網羅した上で、その音の構成音から何調か何のキーかっていうのを判断するっていう方法もまあなくはないですけど。で、この調の判別、キーの判別に関しては他に分かりやすく説明している人がいると思うので、いろいろ勉強してみてほしいと思います。次にギターの予備知識について話します。まず最も重要とも言えることなんですけど、ギターで簡単なコードで弾けるときっていうのはある程度法則性があります。キーっていうのは白鍵が7個、黒鍵5個の計12個の音、それぞれを主音とするキーがあって、で、それに長調と短調、メジャーとマイナーですね、があるので、12×2 で24個キーがあるっていう感じなんですけど、ポップスだったら長調、メジャーの曲の方が多いかなって思うんで、その長調の12個のキーで話していくんですけど、その12個のキーの中でも、ヒエラルキーってわけじゃないですけど、ギターにとって弾きやすいキーと弾きにくいキーってのがあるんですね。これは私の予想なんですけど、ギターのレギュラーチューニングの音の構成って、E, A, D, G, B, E ってなってて、シャープとかフラットの音を含まないじゃないですか。だからコードに含まれてる黒鍵の数が少なければ少ないほど開放弦で弾ける。つまり弦を押さえる箇所が少なくなる可能性が高くなっていくので、それが弾きやすいコードになっていくっていう傾向があるんですよ。F はちょっと例外ですけどね。F はフラットとかシャープも全くついてないのにめちゃめちゃ押さえるのが難しいっていうちょっと定評のあるコードですけど、基本的にはシャープやフラットが少ないキーであればあるほどバレーコードの出現率が低くなっていくので、それが弾きやすいキーになるっていう可能性が上がります。で、これらの話を踏まえてですね、私なりに弾きやすいダイアトニックコードが多くて簡単な順にキーをちょっと並べてみました。このキーが簡単に弾けるっていうのはあくまで私の主観なんですけれども、だいたい C か D か G あたりが弾きやすいっていう感じですね。つまり弾きたい曲があったら、その曲のコード進行のキーをだいたい C メジャーか D メジャーか G メジャーあたりで弾けるようにして、あとはカポタストがあればそのコード進行自体を変えないまま全体のキーを上げたり下げたりすることが可能なので、例えば E フラットメジャーの曲を C メジャーのコード進行で弾きたいと思ったら、 C と E フラットの音の距離が3つ分、1音半なのでカポを3フレットにつけて C メジャーで弾く。で E フラットメジャーの曲を D メジャーで弾きたければカポを1フレットにつけて弾く。 A メジャーの曲を G メジャーで弾きたければカポ2にして、G メジャーキーのダイアトニックコードを弾くといった感じで対応できます。ということで説明が長くなっちゃったんですけど、具体的な例を使ってギター弾き語りの際にキーを自分の音域に合わせるやり方について話していきたいと思います。まず自分の得意な音域を把握しておくようにしてください。ピアノとか音の高さがわかるようなツールを使いながら、自分が無理なく出せる、気持ちよく出せる最高音は何の音かっていうのをまず調べてほしいと思います。音域の測り方について私なりのやり方であって別に正解とかはないと思うんですけど、ちょっと一例を紹介します。ピアノで C コードを弾いてる時にドレミレドっていうメロディーを歌ってみて、余裕だなって思ったら次 C シャープコード半を上げて弾いて、でメロディーも半を上げてドシャープレシャープファレシャープドって歌います。要するにメロディーを半音ずつずっと上げていきながらどこの音まで出るかっていうのを試すわけです。やってみたら私はだいたい G シャープあたりが一番張りのある歌声で歌える限界かなって感じがしたので、私の最高音は G シャープということになります。そして弾きたい曲、歌いたい曲の中で登場する一番高い音、一番高い部分ですね。だいたいサビだと思うんですけど、その部分が自分の最高音になるように設定します。
で、具体的なやり方を説明するために、今回はYOASOBIさんの夜にかけると、オフィシャルヒゲダンディズムさんのプリテンダーを例に出して実践してみようと思います。まず夜にかけるのキーと最高音の把握をしておきます。メロディーの構成音やサビ終わりのメロディーの音などから判断して、キーが E フラットメジャーであるということが分かりました。で、サビの最も高い音が、騒がし、忘れてしまい、忘れ、はの部分で、この音が E フラットであるということが分かりました。で、この曲の最高音を私の得意な音、A フラットあたりに合わせるためには、曲のキーを7個下げるか、または5つ上げます。この音が E フラットで、ここをスタートとして、1、2、3、4、5、6、7。この音が A フラットですね。あるいは、1、2、3、4、5。この音も、同じ A フラットですね。幸いこの曲はキーが E フラットで最高音も E フラットって同じ音だったんで分かりやすかったんですけど、最高音を A フラットにした結果、キーも A フラットメジャーになります。そして A フラットメジャーのギターでの弾き方についてなんですけど、A フラットメジャーっていうのはすごく調合が多くて、バレーコードがいっぱい出てくるんですね。大変なので、どうやって楽に弾けるかなっていうのを考えると、G メジャーの半音上が A フラットメジャーなので、カポ1にして G メジャーのダイアトニックコードで弾けば簡単に弾けるっていう感じになります。騒がしい日々に笑えない君に、騒がしい日々に笑えない君に。続いてプリテンダーを歌いやすくしてみます。この曲のキーは、さっきと同じようにメロディーとかから判断して A フラットメジャーだってことが分かってて、最高音はサビなんですけど、君の運命の人は僕じゃないなあの部分の音で、この音はC の音です。この曲の最高音を G に設定するには曲のキーを5つ下げます。すると A フラットメジャーはまず E フラットメジャーになって、で、これをさらに簡単に弾きたいってなった時に C メジャーか D メジャーか G メジャーのどれかに置き換えるんですけど、E フラットメジャーっていうのは D の半音上じゃないですか。だから、カポ1にして D メジャーとして弾けば良いということになります。Goodbye 君の運命の人は僕じゃない。はい、いかがだったでしょうか。キーの変更をする際に重要となるポイントは、自分の最高音、得意な音域を把握する。曲の元のキーと最高音の変更に伴うキーを把握する。変更後のキーとギターにおけるキーの距離を把握するの3点でございます。かなり難しい内容で説明する側としてもとても難しかったので、何かわからなかったことがあればコメントで教えてください。好きな曲をいろんなキーに変えて歌ってみたり、あと熱量があれば自分でちょっと練習問題作るみたいな感じでやってみると身につくと思います。それではご視聴ありがとうございました。